どうもこんにちは皆さん、レッドイミタコと赤満月です。今回はね、マーティンの家でやってます。やばい、セーターないよ。セーブセーター、そういうことか。まあ大丈夫でしょ。なんかね、ちょっとね、なんかすいませんね、ビデオカメラに合う高さないんでね。音大丈夫かな、音入ってるかな。どういうのができる。んー、じゃあ一番右のピーチ、これ明日やりましょう。グロいな。まあ操作の仕方は分かってると思うんで。分かってるから明日やるか。俺はもうワイルドだからね。でっかでか。音持ちあげる。あげようか。あげるか、ちょっと。純粋に小さいわ。純粋に聞こえない。うん、あった。危ねえな。はいはい。うわ、やべえ、なんか変なんで。でかっでかっ、びっくりした。巨人だ。なんでここさ、いろいろでかいやますよね。なんでお前まででけんだよ。敵ならわかるけど、味方まででかいの。でかっ。そんな絶対痛い痛い。巨人か。これなんだよ、何もかもできるじゃないか。気持ち悪い。これコインの型ってなんだよ。コインの、コイン取れねえじゃないか。でかびっくりしたんだけど、純粋にびっくりしたよ。何これ、何だ。風切って閉じ込まれた。この巨人が、これ潰されたらひとたまにもないな。でかっ。でもなんかあったな。いや、なんか足元あったね、あの人。なんかあったな、今。え、なんかなかった、下に。なんか足元に、あの人。なんもなかったっけ。なんかあったんだけど。違うか、あれ奥か、背景か。上に登った方が安全じゃない。久しぶりだな、本当に久しぶりだな。やべえな、これ。まあまあいい。お、のこのこ。出ないぞ、なんか出ないぞ。こいつらを倒さないと次には進めないよ。甲羅は硬いね。これがヒントかな。やっぱり。あ、ダメ。ちょっとね、俺もうヒントなしでいいわ。いける。ヒントなしで俺いけるわ。俺おー、俺の今までのどんだけうまいやつって感じで。マリオギャラクシーってさ、時々ちょっとさ、背景がさ、逆さだったりしてんじゃん、ああいう奥が。うん、ちょっと時々気持ち悪くなってきたら、なんか、あー、全然うわーってなってる。まあでもそれが 3D ランドを泳ぐワールドじゃないなって。楽しかったみたら。え、なんでこいつさ、味方まででかいの。でかいやつにも好きです。絶対こんなの触れても平気だろ。絶対こんなの触れたって痛くねえよ。え、なんで食らうの。食らわなくていいんだけど。これはちょっと無理がある。はーい、金だ金。誰や、誰や、あの拍手くれんの。視聴者。これ、こいつは痛いな。こいつは触れて痛いな。
こいつは倒せない。スピンが効かない。ミスった、ミスった。危ない、失敗だ。復活ボカン。まだいけんの、まだいけんの、全然余裕だ。この実力ダメじゃねえ。耐えろ。確かにでかいと不便だな。キノコ型の巨人か。もうどんだけさ、なんだろう、花がある。なんかありそうだな。なんもねえ。どんどん枯れていく。ああ、まあ隠しスターだもんね。ネタバレすると。はい。なんだ。こいつはイモムシ型の巨人か。なんだか毎朝新人巨人ハマってんの。やべえぞ、 SL 走ってるぞ。ここ飛行士か。 SL 走ってるなんか。この電車は蒸気機関、蒸気機関走ってる。危ない、痛い、死んだ。ただいまの電車は花ちゃん。したらいい感じだったよ。そう、編集しねえし、カットしねえから。お、水星メダルゲットじゃん。これがスタステージも。まあともかく目的なくあれ30分伸び伸びやっていきますんで。どうせ 6時前だし、俺遊べんの。表裏んだ。あ、こっちだ。なんでハニーディーン嫌いなの。いや、こっちが面白そう。なんかなんか仕掛けるステージがやりてんだよ。あー、やっぱさ、あ、マリオギャラクションのいいとこってさ、アトラクションが多いとこが好きなんだよね、やっぱりこれ。なるほど。こっちはアトラクションありそうだよ、なんか変な雲出るし。トゲトゲ、ありゃ踏めないな。これ周りの背景おかしくね。なんかいいんだけど、変なやつバリモンだ。兄さん、ファーストルイージ変更交代するかい。いや、しとこう。ここはしとこう。じゃルイージやっとこう。ルイージの特徴、滑りやすい。やべ、超滑りね。なんか下すげえ絶望的な、なんかみたいな。何あれ。ほら、切り替わるんだよ。あー、しない。絶対しない、あんなとこいたら。うん、わかるかい。痛い。こいつの倒し方わかったかい。痛い、やめて。一番いいんだよ、下からだよ。絶対しない。はい、死んじゃう。ぷよぷよのお腹が見えたな。ドン。うし、裏から痛い。ここは外れだったようだね。やばい、すげえ。なんか裏表逆ってすげえ怖いな。あれあれ、変なのいるの。なんだフラミーだ。ガーや、死ぬ。やべ、ボーナスステージ死ぬのか俺は。とりあえず虐殺には先行だね。いら、あ、死ぬ、死ぬ、嘘だろ。バイバイ。うわーい。勝ちじゃねえ、ごめん、待ってる。
そして倒すっていうね、うん、倒さへんねん、別に目的は倒すじゃない、いけるかな、見事姫なんで、姫助けりゃなくていいだろ、なるほど、そしてまたワンワンである、あんた、うお嘘だろいいじゃないか、許してくれよ、なんか音がやばいんだけど、おお、ワンワン、ワンワンの、いや、もう分かんない、なんか、どうだ、なんかあんだな、なんかあんだね、うわ無理でしょ、これ無理だな、うわあ、死ぬぜ、もうここで3つを無駄にすんのか、出たよ、来い、うお、わーい、これもうビビんだろ、奥なんかいるし、今背景なんかいかないよ、全然ダメなやつだよ、あいつ絶対見ちゃダメだよ、見ちゃダメだよ、見ちゃダメだよ、うまく途切れよけて、それだけ、やべ、奥なんかいるよ、あいつは俺は無視しちゃっていいやつなのか、いやでもスターの光だよ、いや、あれはもう無視っていいんじゃないかな、あれぐらいさ、やんなくたってピッチ助けられんだろ正直あれのも、あ、ちっちゃい、ちゃちゃちゃ、これさ、ジョイやるやつさ、あ、ちっちゃい、おっぶねー、おっぶなーい、おっぶなーい、あ、スターピースの数足りませんよ、あ、関係ねえよ、ご利用しだよ、ご利用しっていうか、元から6はあれよ、よこせよ、いいやん、ただよこせ、ただ、なんか寝てんだけど、痛い、食らいます、これ食らうんだね、大抵さ、デブなクイーンかさ、キングだよね、あ、確かに、クリボーンの時もキングだったし、キングがさ、痩せてっけどさ、クイーン大体デブじゃね、え、でも、キングで10ゲーム、あれ、アマノくんじゃん、あれ、アマノくん、あれ、アマノくんじゃね、アマノくんだったけど、あれ、アマノくんだから、キングじゃないし、うわ、炎吐く、そして怒る、うわ、危ない、ミスった、なんかこの炎、リンゴみたいだな、ね、やべ、リンゴ入ってんじゃん、あ、いつも大事だ、いつも大事だ、くそ、だってありえねえよ、ありえねえよ、うわー、あーだ、いや、瞬殺じゃん、もう、大抵クイーンで出るだね、あ、ハニークイーンもそうだし、ハニークイーンもデブだし、クリキンがワンマーな体型じゃね、普通だあれ、たまにはルイージのいいとこ見せてやんないとな、思ってたらなんかゴーサラ当たってやめとこう、お、なんか広がった、やべ、下やばそうな下やばそうないいよ、どうせ変な、どうせ手紙かなんかじゃないの、いらねえよ、違う、どうせあれだろ、多分 R さんじゃないの、 R さん、え、多分 R さんじゃないの、 R さん多分 R さんじゃない、 R さん、ロゼタだと思うわ、これ行っちゃうか、はい、僕の活躍見てくれたから、またいつの電話かつてくれちゃう、なら最初にお前手が取っとけよ、スター、結局俺は操作するんじゃねえかよ、ほんとありえないですけど、マジ金マジ金見しとこうワンワンファクトリーじゃん、これか、ワンワンの工場ってこれか、なんかやばそうな、ゴールドママの、なんかこれさ、前になんか一個なかったっけ、なんかゴールドママをさ、あ、これあれじゃね、え、あれか、これゴールでさ、
まあ、目的地も運んでいくやつか、ゴールドワンは。まあね。なんかこれの次のやつがさ、確か、なんかマネックに出てくるなかった、なんか変な偽物のマリオが出るとこなの。なんかあって、やべえパマダリアン。おなんかいたよね、なんか 偽物のマリオがさ、いたーい。なかったっけ、あれ、なんかあんの、なんかスイッチとかあるんじゃないの。あ、ここか。ここだったらなんか 偽物のさ、マリオがさ、なんかどう追っかけくるやつ、これやった。わかんない、わかんない、マジ。なんかやけに難しいステージあったけど、なんか偽物のマリオが、偽物のマリオ逃げながら、お、いや絶対あったって言って、推薦がなかったとかも、取っておくの一応、ね、うん。ただ単にさ、あれ推薦いくだけでしょ。ただあいつ取らせない気だ。ワンワンはそこまで甘くないのだよ。所詮いるなんだよ。出た、これ出た、これあれじゃん、これあれじゃん、タイマー張ってんじゃん、ワンワンで。こいやー、頑張ってください。あんたって見てねえし、しかも。おギャンブルだ、ギャンブル。やべ、絶対外れだ、あれ全然外れだ、あれギャンブル初日の形ねえか、待ってて、待っちゃうな。まあ、1個当たりだ、いや、2個当たりだと。てか、なんかこれさ、やっぱさ、いたざ水星でさ、体力1とかなかったっけ。え、危ねえ、ミス、危ねえ、死ね、絶対行こうと思うんだけど、あの、まあ、変なさ、マリオに偽物出るステージ、なんか5人ぐらい追かけるやつなかった、名前の偽物5人ぐらい来るやつ。あ、絶対あったね。なんかここが難しいんだよね。確かスイッチがどっかにあったはず。そして中方がパピンじゃねえ。どうしてなんだこいつ、オンあたり返すやつか。絶対ここだろ、 100% ここだろ。あー、なんかあったね。なあ、あれ変なね、なんか変なさ、びっくりした、早っ。マリオ偽物来るやつ、絶対ここだって、 100% ここだって、絶対ここだ。そっか、スイッチとかを駆使すんの。絶対ここだって、 100% ここだって、絶対ここ。あれ変なの、あれだってこれなんか送った時でなんか見たことあるの。あ、今のアウトか。アウト。なんでこいつマグマって平気なの。え、なんでこいつマグマから来て平気なの。ここから作られたんじゃない。気持ち悪い、ヨートママの風邪じゃないか、やめよ。おっ、あー、おっ、なんか普通にミッドボーたちぶっ倒してるんですけど、あとはタイミングゲームだな。はい、これ、これ。よし、まだあと1回あるのか。違う、終わりか。よし、ゴール。え、結構早かったね。あ、いやね、確かこれの次だったよね、なんかね。あったよね、もう1個。この後はバネマリオだよ。懐かしのバネマリオ楽しんでみたら。あれ、違う、これのさ、もう1個のスターで確か、難かったの。やったオーバーあるもん、これ。あって、これさ、スター2個じゃないの、1個じゃないでしょ、うん、絶対もう1個の方だ、なんかあんなマリオの偽物みたいに出てくるやつだよ。やっていくって、これ実際これ言いますよ、これ。じゃあ、もう1回やってみたら。わお、
でっかでやるし、なんか変な人はせせば。もういいよ、いらねえ。いらねえ、来んな、手紙。いらねえ。いらねえ。いや、誰だ、いらねえよ。このダリア。宇宙なんでも屋じゃねえし。なんでも屋じゃねえし。ただ、ただ姫救いに来ただけだよ。姫救いに来ただけだから、勝手になんでも屋と間違われてる。大変な。大変な。スカイビーチがする。まだ6時まで時間だ。あと10分だ。シルバースター系か。ああ、シルバースターうるせえ。だったらもう一個のバネマリオやっときゃよかったね。じゃあやったな。バネマリオ、ワンワンファクトリーだっけ、バネマリオ。うん。マジで、うん、なんか一個さ、あったと思うんだけどな。あ、それはいたずら。ぶっ飛ばしちゃうじゃん。ぶっ飛ばしよ。ぶっ飛ばしちゃうよ。こんだけやかなんかいたんだよな。サンシャインに。素通りはサンシャインにいたんだよな。こんだけやみたいな。じゃあいや、俺もうそろそろ帰ろうかな。いや、あとバネマリオだけ。マジで？バネマリオやる？もしバネマリオ行ったの？バネマリオ。マメマリオじゃないですかね。バネですか？これ？ワンワンファクトリー？うん。ワンワンファクトリー？ワンワンですからね。ワソワソじゃないですよ。そうそう、わそわそこれワンワンゴロゴロボヤモヤモヤ。あー、またタイム張ってるあいつ。バネキノコ結構な、録音できてる、録画できてるな。ただ音、音はどうだろうね。音は正直自信ねえわ。結構距離離れてるから。まあ、音声だけあればいいんじゃないですか。あれ、音声じゃなくて映像じゃない、映像。そして音声は不安だな。多分録音できてないかもしれない。バネの扱い方知ってんのよ。あって、バネ出てるよ。あワンカー出てるよ、こいつ。クソ使いにくいよ。えクソ使いにくいよ、こいつ。まだタイム張ってるよ、こいつ。しかも今度はさ、奥さんいねえし。ん今度奥さんいねえじゃん、こいつ。奥さんいねえ。かわいそう、一人でやってる。まあ、見てみよう、一回言うし。こういうのやっぱ、声出そうじゃない。こいつやっぱ声出そうじゃない。ひどい、やってることひどい。髪の毛、髪の毛見てなんか取れちゃってん
まあ、来るけど。これだろ、やっぱり、こいつの反射するのは。今、あれだな。ミスター、あ、つーい。どういう邪魔 A ボタンを押さないとダメ。ピョン。うわ。バレ、反射できるのかな。中間ポイント取っていてよかったね。でもちょっとふざけ、ちょっとふざけてさ。ただこんなやつと相手してる場合じゃねえ、俺こっちなんだよ。なんだよ、あの宇宙人。あぶねー、これ飛びすぎでしょ、これ。これ不正直さ、ビビったけど。あぶねー、おぉ。いるよ、なんか。あ、なんかいるよ。奥さんも頑張ってるね。奥さん頑張ってるね。待て、これちょっと待って、小さい。めっちゃ細いって人結構ビビるんだよね。お道細いって結構嫌なんだよね、本当に。あれもう終わりじゃない？うん、もう結構意外と簡単に終わりそうだね。いや、終わりそうだな。ここから下からすげえバンバンが出てくるのがなければすぐにね。あ、どうせクリボーだろ。正式名称はパタクリだ。キングオブザコでしょ、どうせキングオブザコ。まあそんなあなたにおすすめ、クリボーの一生という動画。キングオブザコで悪いかけど、やばい、痛くねえかな。ヤッピー、あい、おい、落ちる。絶対タトゥーつけて痛いんだよ、あんまり。やっぱ扱いにくいな、バネマリオ。扱いにく。扱いにくさだけだったらトップだろ。使いにくい。てかバネキノコってなんだよ。もうすげえ鉄臭そうなキノコだ。やめてさ、このバネ柔らかすぎない？え？このバネさ、柔らかすぎない？絶対柔らかいでしょ。すごい変形してる。あ、次は。あ、待て。油断したね。クリアー。クリアやったね。まあ結構やれたんじゃないですか。うまいだね。やばい、あれじゃん、あれ変なステージ、変な場所に変なアイテム集めて、変な場所にオフィスビルに3分34秒か。早かったね。お、コレクション。うわ、まずそうなキノコ。そもそもキノコとかおめえの腹みてえにボヨンするじゃん。おめえの腹だろ、おめえの腹ボヨンするの。どっちの方がボヨンするよ、ボヨンしてる。じゃあ俺も終わりしようかな。うん、ありがとうね、面白かったよ。久しぶりになんかマリオギャラクシーやったな。お前の地図と守らせてやる。よし、俺は片付けようかな。